皆さんこんにちは。歯学部1年生から6年生、そして国家試験浪人生のマンツーマンによる個別指導スクール、東京レンタルスクールの岡田です。本日はですね、航空外科で出てきます、代表的なですね、唾液腺腫瘍について、お話ししていきます。唾液腺腫瘍ですね、いくつかあるんですけども、特に品質なのがですね、本日ご紹介する4つの、唾液腺の腫瘍です。まずですね、早速見ていきたいんですけども、まずは良性腫瘍ですね、2つ、多形腺腫とですね、ワルチン腫瘍です。まずこちらから見ていきましょう。まず多形腺腫なんですけども、こちらはですね、全唾液中の腫瘍のうち、まず最も多い腫瘍ですね。こちら全体の約6割ぐらい占めると言われています。多形腺腫っていうとですね、例えば思い浮かぶのは、まず耳下腺なんですね、耳下腺、そして口の中だと、口外腺ですね。実際に国家試験でもこの口外腺の、画像でですね、出てきたことがあります。そしてですね、特徴なんですが、こちら唾液腺腫瘍全般的にですね、基本的に、発育っていうのはゆっくりなんですね。でこちらも多形腺腫もちろんゆっくりで、繊維性皮膜ですね、に、覆われてます。しかしですね、こちらの皮膜、不完全な部分があったりしてですね、まれに多形腺腫、良性腫瘍なんですけども、悪性化することもあるので、注意が必要です。X 線所見はですね、こちら特徴的な、良性腫瘍のですね、サイン、こちらにあるボールインハンドですね、所見となります。そして病理像なんですけども、こちらかなりですね、テストですごい出るんですね、覚えにくいんですけども、しっかり覚えてください。こちら真の腺腔二層性ですね、腺上皮細胞や腫瘍性のですね、筋上皮細胞によって、こちらが代表的ですね。そしてその他ですね、軟骨の組織とか粘液腫瘍組織、そして腺間上皮にですね、扁平上皮下性が見られることがあります。こちら治療はですね、唾液腺腫瘍というのは基本的には放射線治療が、効きにくいんですね。唾液腺そのものがですね、組織として、効きにくいわけです。そのため基本的に切除になります。こちら実際口の中見ていただくと、国家試験で出たものとして、このかなりですね、大きくなってますよね。こちら口外腺、そしてこちらの病理像ですと、軟骨様組織ですね、見られています。次にワルチン腫瘍ですね、こちらも多形腺腫と同じく良性腫瘍、こちら昔は腺リンパ腫と、呼ばれることもあります。まずこちら疫学なんですけども、こちらかなり皆さんテスト的にはおじさんとか覚えてる方多いんですけど、40から70の男性ですね、疫学これ特徴あるので覚えてください。そして高圧部位は耳下腺です。こちらワルチン腫瘍っていうとですね、両側性にできるって皆さん覚えてらっしゃる方多いんですけども、それは間違いじゃないですね。両側性で、これはかなり特徴的な腫瘍でもあります。しかしですね、半側性のですね、変側性ですね、のものっていうのが、基本的に多いわけですね。これは両方あるっていうのをしっかりテストで覚えてください。そして特徴は、ゆっくりっていうのは唾液腺腫瘍の特徴です。そして唾液腺シンチグラムですね、99のですね、テクネジウムのこの O の方ですね、こちらを、しっかり覚えていただければと思います。そしてですね、こちら病理像なんですけども、二層構造でですね、抗酸性下流ですね、そして内側が円柱用のですね、抗円柱組織、外側は立方多角形細胞です。こちらですね、腺リンパ腫と言われることもある通りですね、こちらリンパ性組織ですね、そして肺中心とか、こういったものが特徴ですね。治療は、先ほどと同じく切除です。こちら医師国家試験でですね、出題されたものなんですけども、 MRI 見ていただいてですね、右側にですね、この耳下腺腫れてますよね、主張してます。こちら見ていただくとかなり、皆さんイメージとちょっと違うっていう方多いんですね。このなんかちょっとこう均一じゃないっていうかですね、そういうものですね、これがかなり病理像で皆さん、MRI でですね、出た時に結構皆さん最初選びにくいっていう方多いですね。病理像はですね、かなり特徴的ですよね、この円柱とかリンパの組織なんで、結構皆さん覚えやすいっていう方多いです。その次にですね、悪性腫瘍代表的なものに2つ紹介します。まずはですね、専用のオーガンですね。こちら専用のオーガンというとですね、顎下腺やですね、口外腺ですね。で症状はですね、こちら比較的初期からですね、神経用疼痛ですね、これよく試験出ます。そしてですね、遠隔転移の肺を起こしやすいということですね。こちらゆっくり進むんですけども、遠隔組織
組織ですね、転移を起こしやすいので、こちらはですね、予後は良くないということです。病理像はですね、真の線区二層性ですね。そして腫瘍、線上皮細胞や腫瘍性筋上皮組織です、ね、あれ、こちらさっきも聞いたことあると皆さん思われると思うんですけども、多形選手ですね、とこの専用の方が、これがですね、すごいこのテスト的に重要な、病理像ですね。そしてですね、まあ、なんといっても古い状の構造ですね、まあ、レンコン用とかスイスチーズ用と言われることもあります。治療は同じく切除です。こちら病理像を見ていただくと、まあ、かなりこのレンコンというかですね、まあ、スイスチーズとか、まあ、呼ばれたり古い状の構造ですよね。こういったもの、見られるとすぐ比較的分かりやすいですね。で、最後にですね、粘表皮がんです。粘表皮が悪性腫瘍ですね。こちら疫学でですね、若年者、これ気をつけてください。テスト的に若い人の悪性の唾液腺腫瘍では一番多いということです。これ条件があるんで覚えてくださいね。若い人で、悪性の唾液腺腫瘍では一番多いということです。で、こちら自家腺とか抗外腺ですね。こちら悪性腫瘍なんで、例えば自家腺とかにできると顔面神経麻痺とかですね、引き起こしたりすることがあります。こちら症状ゆっくりというのは、本日ご紹介したものすべて、唾液腺腫瘍は基本的にゆっくり進むということですね。で、病理像、これすごい覚えないといけないんですけども、類上皮細胞ですね、扁平上皮葉細胞、中間細胞、粘液産生細胞ですね。で、粘液産生細胞、こちら染色、ムチカルミ染色とかパスですね。治療は同じく切除です。そのためですね、発育がこの緩慢ということやですね、治療切除が基本ということは、まあ、唾液腺腫瘍、本日ご紹介したものは、基本的にはこういうものですね。で、歯科医師国家試験実際の問題を見ていただくと、このように真の線区二層性の腫瘍どれか、先ほどご紹介したように多形腺腫と専用のほかですね、またですね、次の問題を見ていただくと、線上皮細胞と腫瘍性筋上皮細胞ね、これも同じことで、多形腺腫と専用の方が。ただ、問題を見ていただくと、悪性なのはどれかということで、先ほどの通り、多形腺腫はですね、ワルチン腫瘍は良性腫瘍ですね。多形腺腫は皮膜を突き破っていくと悪性腫瘍の一部になりますけど、基本的に良性腫瘍なんですね。専用の方がんが悪性腫瘍ですね。次にですね、多形腺腫の二層性分化を示す細胞でって書いてありますよね。このようにですね、国家試験では非常にここの部分がすごい重要ということで出てるわけですね。そのうち S 薬タンパクですね、が陽性なものはどれか、これが腫瘍性筋上皮細胞です。かなりこの国家試験では病理ですね、同じこと聞かれてますけど、しっかり覚えておかないと忘れてしまったりするのでご注意ください。東京レンタルスクールではですね、1年生から6年生、そして国家試験浪人生、マンツーマンによる個別指導を行ってます。例えば夕方週1回や2回でですね、学校が終わった6時や7時から2時間や3時間で対策しています。また土曜日、日曜日、祝日もは全日制で開校してますので、全国から東京においでいただいたり、またですね、生の更新とオンラインで全国マンツーマンでですね、例えば2年生とかの定期試験とか CBT 対策、そして国試の認定、また他の予備校とのですね、併用で、ご活用もいただいております。また書籍としてはですね、執筆させていただきました、叱らびという書籍があります。こちら全科目がですね、一冊になった教科書です。こちらはですね、かなりコンパクトにまとめてあってですね、例えば2年生とか3年生から、授業すごいたくさんの情報があって、どれを覚えればいいか分からない、まずは重要なところを知りたいとかですね、そういう一つの目安としてとか、 CBT やですね、卒業試験、国家試験、こういったまとめとしてですね、一冊でコンパクトなサイズなので、日々持ち歩いてですね、少しずつ、覚えていきます。また臨床実地の問題集やですね、性問題集など、東京レンタルスクールではですね、皆さんをバックアップするさまざまな、教材を準備しております。ぜひ何かありましたらですね、お気軽に東京レンタルスクールホームページ、アクセスいただきですね、ご相談いただければと思います。東京レンタルスクール岡田でした。